皆さんこんばんは。さて、ワーバンドの続きやっていきたいと思います。ですね、実はですね、セーブをしてなかったせいでですね、とんでもない最初の方から始まってしまいまして、で、その代わりですね、ちょっと仲間の方を一人手に入れまして、ユニークキャラなんですけども、とりあえず3人という形にはなっているんですが、まあとりあえずお金がねないですね、ということでお仕事しないといけないなということなんですけど、ここのギルドマスターはどこにいるんでしょうね。宝具屋さんかな、こっちにいるかな。さあどこにいる。いやー、本当に資金不足なんですよね。早くどうにかして利益を出してですね、やりたいところですけど、これかな。いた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 。はい、仕事はないか。ああ、引き受けよう。ならず者ですね。盗賊団を探し出せってのもやってたんですけど、ちょっとね見当たんないですね。追いはぎ、近隣の追いはぎですね。では、近隣の追いはぎどこにいるんでしょうね。問題はこれ探せるかってとこですね。公民か。近隣の追いはぎね。これ違うな。ないんじゃないか、近隣の親はぎ。とりあえず村の中心に行こう。ちょっとね、いろんなクエスト受けましょうね。さて、村長はどこにいる。村民、村民いた、あれっぽいな。言いましょう、村長。力になれることはないか。どのぐらい家畜がいる。よし、エミリンに7頭の家畜を届けよう。立ち去る。とりあえずは、そうだな、他のとこから家畜を、とりあえずあれかな、手に入れるしかないよね。はい。追いはぎって言ってもいないんだよな。ねえ、追いはぎっていうほどの追いはぎがいないんだよね。はい。裏の中心に行く。村長、物を購入したい。家畜を頼む。あー、7頭っつってたな。5頭。物を購入したい。2頭。立ち去ろう。やべ、一気に金なくなっちゃった。待って、牛の群れ待機中ってなってなかった今。そういうことか。追い立てる。おいおいおい、これ行くよ。これは大変だな。はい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 。事前事業みたいな感じになっちゃってるね、多分ね。お金もらえっかな。お金もらえたらありがたいけど、結構なお金使ったよ。ねえ。なんとか交易で稼ごう稼ごうとかやってたのにね、それどころじゃなくなっちゃったね。はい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 。追い立てなきゃいけないっていうのがね、エミリン、ほら、エミリンに行くよ。
はいはい。まあ、いいことをしてね。盗賊を倒して、村人たちを救ってとこう。はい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 。やべべべべべべべ。ちょっと待って、ちょっと待って。はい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 。あー、ちょっと待って。よし。ほら、急ぐよ。よし、来た。中心に行きましょう。さて、何か報酬もらえるかな。で、追いはぎいましたね。18って書いてあったな。村長。立派な方、私どもにできることは。ああ、そういう感じ。そういう感じみたいです。とりあえずね、こまめにセーブしておきましょう。四軍兵を募る。はい。立ち去る。5人になったな。いた、これだろ、追いはぎ。幸福かしか。行くぞ。ここら辺をならず者を倒せばいいのかな。おお、マルニードがボーガンですからね。さて、敵はどこにいる？いたな。やつらの装備奪うぞ。3人程度ならまあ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 。危ね。うわ。うわ。よいしょ。やったぜ。勝利だ。よし、とりあえず追いはぎ倒したと。はいはいはい。大した戦利品にならなかったな。君。終了。相手を横取りされたのだ。あんまし仲がよろしくないとこういうことが起きるみたいですね。おお、スワディアとロドックが休戦協定。追いはぎがいた。今追いはぎがいるな。この辺を倒さなきゃいけないのか。突撃。いやー、マルニドかラウェインはそのうちおさらばしないとダメそうだな。1名死亡。捕虜にした敵っつってもね、特にねスキルがないからね、残念ながら。あー、武器手に入れたな。いいね。フル
なんでだよな。よし。盗賊の相手にこうやってやってた方がお金稼げるような気がしてきちゃったな。攻撃してるより。よし、レベルも上がるしね。はい。はい。丸二度はそのうちおさらばかな。よし。ダメですね、やはり。しょうがないな。丸二度にはおさらばしてもらえますか。トーナメントに参加するとかあるな。その前にちょっと市場。はいはいはい。これの、あ、その前にちょっと待った。パーティー話す。装備を見せてくれ。パルシオン持ってた方がいいだろう。証券、これも持ってても悪くないけど。あとは14の6。頭は装備できそうだね。14の6。22の方がいいんじゃないか。うん、どうなんだろうな。でもこっちの方が良さそうだね、装備としてはね。終了。どんな特技を持ってるんだ。うん、いや、なんでもない。装備がちょっとあれだな。もうすまない、どうやら合わないらしいからな。はい、13のあれもしばらくお別れだ。よし、終了。ああ、ということでね、ちょっと申し訳ないんですが、あまりにも仲が悪いとね、ちょっと困っちゃいますので、で市場に行く。雑貨屋へ向かう。でここら辺売っちゃいましょう。いやー、交易で稼ぎたかったけど、ちょっとそれができそうにないのでね、仲が悪いから。私たちは戦闘で稼ぐしかないかもしれない。クエストでね、あとね。はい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 。よしよし。はい、でトーナメントに参加する。参加者リストを見る。いやー、これ無理じゃねえの。次の試合に出場する。行ってみましょう。パーティーとしてはね、ダメージがね、ちょっとあれだからね。宿屋へ行く。ルルフ、なんかいるな。なんかいるな。この人は？ルルフね。
聞いたことがないな。私は家に帰るのに武人としての名声を立て。この人はあれですかね。武人か。おう。でもこれ以上問題を深刻にするような部隊は避けたいんだ。もしあなたがそんな戦士たちの部隊を知ってたら。ここかな。立場とその辺の一般と同じような扱いにならないんだよ。命令を出す側の立場とその辺の一般兵とで同じような扱いにならないよう望むよ。はいはい。300でなるか。ということで、ロルフさんが仲間に加わりました。ロルフさんはどんな能力を持ってるんですかね。ちょっと調べてみましょうか。ロルフさんは特にわかんないな。チラッて見たけど。まあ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 。この辺は調べないで、能力値なんとなく見てね。そっからやればいいかもしんないね。はい。とりあえず体力回復したら、デリムのところであれを受けましょうか。おお。はい。クエスト受けましょう。体力回復してないね。どれくらいで体力したかってわかんのかな。週の支払い10だって。高いな。まあそれ相応の働きをじゃあしてもらおうというところなんですけれどね。あれ、こっちの上だっけ。ああこっちの上かな。私たちは戦闘であれを稼ぐっていうことに、まあ、本来攻撃がいいんでしょうけどね。まあ、ここら辺のゲルドのお手伝いをしながらお金を稼いでいきましょう。ならず者はいくらか退治した。まあ、他に何か。あ、そういうことをまだ終わってないって。とりあえずちょっともうちょっと寝てようか。いないんだよなぁ、ならず者が。お、ハンコクとサラン朝の休戦協定。しとろそろいいんじゃない？いたな、追いはぎ。ちょっと数多すぎねえか ?18 か。これはやばいね。戦闘の優位性マイナス5だわ、そりゃ。勝てっかな。追いはぎだからそんな強くないと思うんですよね。プレイヤースキルがあればいける気がするんだよな。これだな。よし。武器はちゃんとすぐ変えられるようにしとこう。あのおっちゃんも強いと信じるよ。それなりの力を持ってると。失ったってセーブしてからやるべきだったな。退却した。デリムへ戻るぞ。あーダメージがでかい。あーやっぱきつかったな。とりあえず休憩しよう。セーブしてからだな、やるならな、こういうのね。うん。キャラクター、あーレベル上がってるね。これ捕虜を確保して意味あるのかな。
ちょっとわからないんですが、近接攻撃だな。あとこっちは投擲、統率力。はい、完了。あ、他のキャラクターは話す。どんな特技を持ってるんだ。あ、レベルアップはね、まだだね。いや、なんでもない。ロルフさん意外と強いんじゃないの。君は装備を見せてくれ。あ、剣、頭装備がないね。ボルトバルタの痛えな。これが使い物にならなくなったな。投擲用のナイフよりもしかして弓とかの方が遠くに飛ぶよね。これの方がよかったかな。特技は、あー、これ見るとやっぱり戦闘向きですかね。この方々はね、二人とも筋力バカにしますか。で、もうちょっと止まってよ。これね、仲間のね、HP の状態見れないからね、痛いよね。あー、スワディアに宣戦布告したと。よし、立ち去りましょう。そろそろいいんじゃない？まあ、全然回復していないな。まあ、ちょっと、兵士増やしましょう。新兵を雇って、追いはぎどもを倒すぞ。志願兵を募る。雇うぞ。よし、8人いれば、それなりに。あとは、7、追いはぎ。12か。幸福かしか。突撃。まあ、ちょうどいい感じの力関係ですね。戦闘の優位性0で。やっぱ戦いは数か。さあ、どこにいる。真っ暗闇の中での戦闘か。動き早いな。新兵5名死亡した。いやー、チキャラがやっぱ強いな。あ、ボルト持ってた。奪われたやつだな。よし。よし。結局こうなるのか。新兵を雇っては、盾にして、我々は強くなっていく。はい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 。石か。こんないらないもんあってもしょうがないな。よし、デリムに戻るぞ。結局全滅したな、新兵。はい、ここ行こう。よし、大丈夫ね。パーティーは負傷負傷。
全くだらしないな。あ、レベル上がってるじゃん。統率力、体力、ヒットポイントか。強盗を10億与えられるようになる。この2つ使えるね。投擲、よし。でこれでしばらく休憩をしてかな。いやー、お金がなかなかたまんないね。まあ戦闘繰り広げてレベル上げるのはいいかもしれないですけれどね。はい、え、まだそんなまだ残ってんの？ベルカ付近の山山賊、追いはぎ、あ、追いはぎと山山賊、あ、デリムとまた別だね。なるほど、まだってことか。まだいるってことね。これなんでしょうね。マジか、追いはぎか。あー、なんかやってる。戦闘が起きてますね。さて、パーティーは？キャラクターっていうパーティーは？全然回復しねえじゃん。ダメだな。はい。しばらくとどまりましょう。マジか、山賊どもが、あ、まあ、いたな、今。また新兵雇ってあれかな。どうにかすっか。スワディアはなんか戦いに敗れとか書いてあるね。よし、まあまあ回復したでしょう。新兵を雇おう。報酬が増えるため、あ、その前にあれだな、物を売んなきゃ。市場、雑貨屋、遊牧民の鎧、25、24か。うん、その前に現、この子はクロスボウとかも扱えるなら、クロスボウ持たすか。あと頭装備がないね。23の6、いいもん着てるね。靴は14、十分だろう。よし、これで OK。 アラウェンはこれは上がらない。装備はファルシオンと証券は持たしてるけどな。帽子はとりあえず着てるでしょ。盾とかが欲しいなぁ、ちょっとね。14の6、14の6、こっちの方がいいのかな、やっぱな。14、まあいいんだろうな。完了。市場へ行く。雑貨、あるし、これ売っちゃおう。クエストあるかな。
クエスト受けて志願兵やって追いはぎ退治してたっすね。追いはぎだとあんましいい装備ないんだろうな、きっとね。村長どこにいる？いたな、あれだな、多分。ダッシュができないですからね、このゲーム。で、一応あれだな。セーブしとこう。はい。こまめにセーブしとかないとやばいですからね。力になれることはないか。どれほど穀物し、穀物が6袋もあれば。穀物。小麦を整、小麦なんてどこに売ってるんだ。とりあえず志願兵を募る。あ、誰もいない。立ち去る。さて、お金もないからね。捨てられてるはず、住民だけで。ああ、村は19人の盗賊によって、ちょっと厳しいな。19人はちょっと厳しいな。襲撃されてるだって。向こう行ってみよう。関係ないって。ここは？農民か。ああ、給金支払ったね。ここは何かある？うん。志願兵を募る。罠にかかっただって。いて。ああ、いた。危ねえ。この野郎。いきなし何？ 83 でなる失いましたって。マジかい。ちょっとお城じゃしょうがねえな。デリム行きましょう。包囲されてるって大丈夫？入れんの？止まる。いやー、いきなし襲われたな。ロドックがサラン町に対し宣戦布告した。ああ、やり合ってるね。すごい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 。とりあえずパーティーとしては、はい、81まで回復したか。ちょっともう一回リベンジだな。ああ、特になんもないね。よし。盗賊なんていなくねえか？はいはいはい。戦闘中とか書いてあるけど。農民。ここは特になんもないか。略奪されたって書いてあるな。略奪された、略奪された、なんかそういうことになってるね。19人だろう、盗賊ちょっと無理だって。アメレ、とりあえず盗賊がいないんじゃ話にならないな。ちょっとベルカの方向かいましょうか。早送りで。なんかいたか今。賞金稼ぎか。まあ脱走兵じゃ関係ないな。
ベルカ。ガイロ。お仕事ないか？小麦も届けろって言ってもな、盗賊探し出せ。事前事業やってる場合じゃないんだよな。略奪するのが一番早いって言うんですけどね、あんましね、それをやりたくないんだよね。今回のゲームプレイでは、できる限りいい人になろうというね、こう、スタンスでいきたいですよね。さて、どこにいるかな、ギルドマスター。まあ、何にしても強くならないとですね。これは序盤は結構やられることが多いな。スワディは4名、4名ね。ギルドマスターは、あれ？この先でいいのか。あれ、いないな。これは衛兵だもんね。違うね。どこにいる？こっちか。あ、いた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 。ギルドマスターいましたね。さーて、なんかいいお仕事送れー。はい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 。ギルドマスター引き受けた依頼なんだが、では頑張ってくださいねって。あ、そっか、盗賊探し出したっけ。しょうがねえな、盗賊探し出せっつってもな、どこにいるかだよな。いた、山賊いた、いましたよ。突撃、いましたね。よかった、見つかって。はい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 。あー、もう狙ってるな。いるのか。ういっ。HP がやばかった。結局立ってんの俺だけかい。よし、山賊に勝利。捕虜にしたっつってもな、結局捕虜管理スキルがないですからね。おお、いいの手に入れたんじゃないでしょうか。20の6、いいじゃないですか、こっちの方が。23の9、こっちだな。はい。おお、耐久力1440。なんかこっちの方が良さそうじゃない。耐久力の違いがあるけど、どうなんだろうなこれ。はいはい。矢をゲットした。はい、30、27の19。はい。バルシオン。ラウンドシールド。260、耐久力3。速さ100。何がいいのかわかんないな、全然な。耐久力0って書いてある。これが一番なんか、良さそうなんだけどね。ラウンドシールド、これだな。これか。
耐久力3。売り値がな、40なんだよな。あ、間違えた。はい。槍。おいおい。とりあえず奪おう。頭部16っていいんじゃない？いいの、いいのあったな。よし。おお、上行っちゃったな。12。よし。縦何がいいかだな。耐久力と、まあただ値段が高いのが一番いいんだろう。これすごいんじゃないの？ねえ。耐久力でもゼロって、ゼロはダメだろう。これ耐久力4あるでしょ？結構使いやすかったよね。うん。これは売っとくか、一応ね。よし。槍か。とりあえずこんなもんか。とりあえず、ベルカに戻ろう。結構なダメージを負った。その前に、キャラクターパーティー2人負傷してるね。2人ともアップグレードできます。おお、アップグレードした方がいいか。その前にここら辺の方々はレベルアップしてないね。装備を見せてくれ。盾あった方がいいよね。はい、こうだろうな。あとは頭が6か。もうちょっといいのあったでしょ。よし、あとは耐久力があった方がいいはずだから、耐久力1か。これの方がいいんだろうな。いやー、これの方がいいか。これにしよう。はい。あと、アラウィンも、装備を見せてくれ。盾がなかったね。こっちにしようか。ハルシオンと証券。証券の方がいいかな。あとは、頭9、14の6、14の6、いいのあったね。よし、20の6ね、いいんじゃない？あー、あと、ロルフの話す、あー、特技じゃない。装備これは23の6、あ、十分だね。いいの持ってんじゃない？よし。はい、止まりましょう。ということでね、今回はここまでにしたいと思います。次回はですね、もうちょっとお金貯まってから再開しようかなと思いますので、それまでちょっとね、ゆっくりとやっていきたいと思います。それではまた次回お楽しみに。さよなら。